いらっしゃいませ。喫茶アキノワールへようこそ。皆さんこんにちは。そしていらっしゃいませ、新井アキノです。30周年を迎えた記念に、この春から喫茶店喫茶アキノワールを営業しております。もうあっという間に9月になってしまいました。今日、このアキノワールが公開になる9月2日宝くじの日だそうです。宝くじが当たったら皆さん何がしたいですか？まあ一度は考えたことがあるかなと思いますけれども、私はやっぱり旅行かなと思います。できるだけたくさんのところに行きたいです。それでは喫茶アキノワール、おしゃべりと音楽でおくつろぎください。こんにちは。西原さん。どうもです。いらっしゃいませ。6回目でございます。本当に何度も足を運んでください。ありがとうございます。アニメ音楽ライターの西原さんです。はい、宝くじ、買われます？もう買ったことないです。僕もなかったりして、もしかしてこの話これでおしまいですか？本当だ。当たったら ねやりたいこといっぱいありますけど、ね、そうですよね。買わないと当たらないです、ね。だって今7億円とかですよね。6億とか、その7億ですよ今。7億ですよ。なんかこの間、去年一昨年までなんか6ぐらいだったんですけど、そう、数字が、ね、弱いので、はい、7億っていくらみたいな感じ。7億は7億です。そうですよね。どうするんでしょうね、当たった人って。なんか当たったら怖い。いやでもいるんですよきっと、当たってる人は。それはもちろんいる、はい、ね、いきなり謎な会話から始まってしまいました、ね、すみません。リトルピアノプラス、はい、無事発売されまして、いかがでした？あのアルバム完成してから、お休みしたり、定期っていうものは養えたりされましたか？そうなんですよ。なんか、はい、忙しい時っていっぱいやりたいことが生まれるじゃないですか。そんな中にはですね、ちょっとお勉強したいとかあったんですよ、はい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 、ちょっと尊敬してる方の講演を聞きに行きたいとか、ワークショップ、いろんな手仕事とかのね、手作業とかのワークショップに出てみたいとか、いろいろ調べたりして、ああこの日こういうのがあるんだとか、例えばあの水彩教室とかですね、水彩画教室とか、なんかそれちょっとカルチャークラブみたいな、カルチャーセンターみたいなところレベルの話なんですけれども、こう身につくような何かが、お勉強がしたいみたいなモードになってたんですけれども、まあそういうことも一切できないまま、まあ、はい、お察しの通りというか、はい、はい、すごい過ごしております。あ、そうなんですね。なんかじゃああんまりこう終わったからといって、まあ、羽を伸ばしたりとかっていうのはとかまだないですね。まだないんですね。多分ですね、今年は11月のライブが終わるまでは無理だと思います。あ、じゃあ11月のライブの前にちょっとこれぐらいやっときたいなとかっていうのも、っていうのも多分ね、夢に終わると思います。わお、いつもの、ペースでいくとですね、やっぱり準備のこととか、6月はちょこちょこですね、谷山ひろ子さんとか、増井明人さんのバンドとかと、ライブしたりですね、ちょこちょこあるので、はい、ちょこちょこでもないんですよね、それが自分にとっては。はい、なので、多分11月終わるまでは余裕ない感じで、はいはいはい、いつも通り過ごすと思います。そうなんですね、はい、まあ、でもインプットもなんか、じゃあ逆に年末とかは、
何かインプットできるといいですね。はい、そうですね。西原さんはいつぐらいまで仕事の予定ですか？仕事ですか？今年は。いや、ある限りは私も正月休みもない感じですか、いつも。いや、この業界で仕事してると、うん、やっぱり年越しライブだとか、うん、あそっか、まあ、お盆にせよ、その正月にせよ、うんうんうん、皆さんがお休みの時こそ忙しいですね。はい、なんでなんかこの業界に長くいると、うん、もうそれが染みついちゃう、うん、感じはしますね。正月何しようみたいなのはもうないんですね、お仕事。いや、そんなことはないはずだいや、ちょっと乗り物を新しく買ったので、ちょっともうですね、まだ到着してないんですけども、そろそろ乗れるんじゃないかなという。西原さん、実はバイクにね、乗られるんですよね。はい、新しくご購入ということで。そうそうです。すごい。いや、ちょっとそれは楽しみですよね。そうなんですよ。いいな。ちょっとそこは、私も昔原付ですけど、オフロードのバイク乗ってたんです。はい、あ、かっこいいじゃないですか。オフロード全然かっこよくないんですけどオフロー ド, オフロード何も分からず、ギアはギアは4段変速で、怪我ばっかりしてたので、母親が私が知らない間に売ってしまいましたどんな怪我をしてたんですかいや、なんかすごい意外なエピソードが聞けて非常に嬉しいんですけども、共通してるようで全然共通してないバイクの話まあ、僕が来たということは、実はまだご紹介しきれてない曲があるんですよ。うん、はい、で、僕が個人的にもすごく気になってたっていうところもあるんですけども、まあ、例えば一歳へなんですよね。うん、はい、まあ、ノンビジョン の, あのカップリングだったわけでもありますけども、はい、はい、まあ、これのですね、うん、オルタナ感、うん、まあ、要は冒頭のギターのことなんですけども、うん、まあ、すっごい気になってたんですよ、うん、これはニルバーナじゃねえかなみたいな。本当ですか、音がそういう感じかな。まあ、ニルバーナ、ヒットしたあの曲が私大好きで、なんていうかな、カップリングってこれ、そのさっき言ってくださいましたけど、はいはい、アンノーンビジョンという曲のシングルのカップリングで、うん、カップリングって、うん、まあ、言ってみればちょっとこうシングルのメイン曲の影に隠れて、うん、好きに遊べる私は遊び場だと思ってて、はいはいはい、で、いや、作りたい曲を作ってるという感じなんですけれども、うん、そうなんです。そのギターのただ8で刻む感じでずっとダラダラ進む、うん、曲っていうのをイメージしてて、うん、で、ほがり君に何かそういうの弾いてみたいな、うん、でギターで弾いてもらって一緒に作ったという感じで、うんうん、ホームページの30問30答でも、まあ、好きな音楽、まあ、よく聴く音楽っていうのでオルタナっぽいものっていうふうに、オルタナと言われるものが好きかなと、うんうん、おっしゃってましたけど、やっぱオルタナでも、まあ、いろんなジャンル、なんか好きなタイプとか、まあ、もちろんレディオヘッドとか大好きなんですけど、はいはい、なんかああいうふうにこう、うん、ガーッとこう緊張感のある音楽っていうのも好きだけれども、うん、意外と、うん、ご存知かな、 LUSH と書いてラッシュっていうバンドがすごい好きで、はいはいはい、なんか自分の楽しみのためにという意味ではよくラッシュっていうのを聞いてます。うん、うん、コードとメロディーの関係とかがラッシュはすごく美しいっていうのもあって、はい、よく聞いてます。なるほど、うん、ちょっと私も掘ってみようと思いますそうすると一歳では聞けますか？あ、ぜひ、じゃあその私のオルタナタ魂を聞いていただきたいと思います、はい、一歳へ。
ました、はい、ラッシュとはラッシュの方がちょっとなんていうか、うん、お花が散りばめられている、うんうんうん、一切はもうちょっとこう風景が殺伐としてましたね僕やっぱり頭のギターがすごい好きで、ありがとうございます。まあ頭っていうか、まあ、全般のギターが好きで、うん、ちょっとこの今回のアルバムの中でも違う色を放っているなというふうに、そうですね、うん、感じてました、うん、あの堀越信康さんとふがりくんのギター兄弟のはい、はい、演奏でございました、はい、でお話を聞いてないあの曲がいくつかあるんですけども、はい、まあ、それと同時に僕はちょっとやっぱり秋野さんの作品をこう聞いていく中で、うん、まあ、あとその今回のこのラジオをやっていく中で、うん、やっぱり星だったり、うん、空だったりという天井にあるものがテーマになった曲がやっぱ改めてこうやって見ていると多いなというふうに、そうですね、結局そうですね、うんうん、なので、まあ、例えば今アルバムだと、うん、まあ、サファイア説もそうでしょうし、うんうん、あの、まあ、宇宙という意味ではロストエリアとかもそうなのかな、そうですね、うん、はい、これやっぱりその曲作りでそこがテーマになるっていうのは、うんうん、なんていうか、まあ、どっちもサファイア説もロストエリアも、うん、ただ自分から出てきたというよりは、ロストエリアはガンダムのゲームですし、うん、はい、サファイア説は、うん、伝統的七夕ライトダウンっていうキャンペーンのためにテーマソングを書こうと思って書いた曲なので、もともとその空とかその宇宙をイメージして、そこから作ったっていうことなんですけれども、はいはい、でもやっぱりこう星を見たりとかするの単純に好きなんですよね、うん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 、で知識としてはほとんどなくて、はい、あれは何の星とかっていうのまでは分からないんですけれども、うんうん、星にまつわる神話とかも好きですし、うんうん、こう天体望遠鏡で映すその目では見えないもっと近い星雲の映像とか、はいはいはい、なんか地球にいて普通に暮らしていると絶対見えないものっていうのがその空の向こうにはあるわけですよね、はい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 、でそういうものに思いを馳せるっていうのがやっぱり小さい頃から好きだったんですね、なんかそういう視点でこう自分を見下ろすっていうかな、なんかそういうことをよくやってる子供でしたまあ、空を見上げた時に、うん、なんかいろんな物語も浮かぶし、客観的に自分を見つめるようなこともしたり、すごい遠いところからこう、うん、自分を見てみるみたいなあの、はい、イメージしたりするのが好きだったですね、ちっちゃい頃から。なるほど。それって景色的にはどんな 図になるんですかね私はもう月に立っていて、あ、そうですね、そこからあの地球の日本という国の小さな町に住んでいる、はい、うん、そういう感覚をその味わっていた。そうですね、そういう感覚になるのが好きだったんですね、きっとね。まあ現実逃避だったのかもしれない知れないけど、じゃあそういう考えをその考えて遊ぶことのきっかけになったのが、うん、まあ、いろんなその星の写真だったり。そうですね、最初にやっぱり何光年とかいう言葉を覚えたりすると、はいはいはい、光の速さで何年かかるみたいなことを習うじゃないですか、はいはい、それを考え出すとすごく怖いことにもなっていくし、うもう人間の物差しでは測れないスケールですよね、はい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 、そういうものがこの世界にはあるんだっていう驚きみたいな、でその星の遠さを思うと、うん、もう気が遠くなっていくなみたいな感覚とか、今見てるあの星は何百年前のだよみたいに言われたりするじゃないですか、するとなんかもうはーってなって、はいはいはい、ドキドキして、
いつだったかオーロラの話をした時に遥かな気持ちって言いましたっけ私。遥かな気持ち多分ライナーノーツに書いたのかな、はいはいはい、なんか遥かな気持ちって今最近名付けたんですけど、それ自分の気持ちをそういう気持ちになるのが子供の頃から好きだったので、はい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 、どうしてもやっぱりそれ遠くに思いが行ってしまうのかなと思います。なんかちょっとだけ自分の存在感が薄くなるというか、ずっと上見上げてると、たまにその自分がどこに立ってるのかわからなくなって、こうグランと、はい、地面がこうグランとするようになりますね、それと同じって言ったらちょっと違うのかな。でもそういう感じだと思います、ちょっと怖くなるところと、なぜか不安になったりとか、逆に安心したりとか、いろんな気持ちになれるのかなと。秋野さん、そうするとそういうのを空とか宇宙以外にも、そういう現象的な自分の原体験的なクリエーションの源みたいなものってのはあるんですか？あとはあれですね、時間的なことですかね。それは時間のだから、はい、本当に、はい、太古の昔のこととか、すごく未来のこととか、なんかそういうことも考えるのが好きです。あ、じゃあ1億年前100億年前地球ができる前とか、なんかデビューした時にですね、当時のディレクターの方から、君は何が歌いたいのって聞かれて、そういうこと答えたんですよ。はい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 、宇宙とか、太古の昔のこととか、未来のことですみたいな答えをしたら、一体誰に向かってそれを歌うんだって言われて本当だっていうねでその時はまあ聞いてくださる方にって思ったんだけど、まあでもそれを続けてきてっていうか、そこに正直に作ってきて、それを本当に聞いてくださる方が現れてよかったなと思います、我々はそこがやっぱり秋野さんの音楽の好きな部分でもあるので、ありがたいことです、本当に。そうね、なんかその幻想的っていうその形容詞の中に全部なんか柔らかい方向じゃなくて、ちょっとした恐怖もやっぱりあるのが、こう今お話ししていただいたことでちょっと改めて感じましたけどね、なんか所在がなくなるというか、そうですね、存在感が希薄になっていくというか、自分の確かにふわふわしていくとそうなるんだなっていう、と逆になんかそういうことを思ってる自分っていうのにまた帰ってくるっていうのもありますよね、なんでそういうことを考えるんだろうっていうか、どうしてそんなに宇宙のことをに思ってるんだろうっていうようなふうにまた帰ってきたりとかもしたりして、堂々巡りじゃないけど、そうですよね。まあこれじゃあ七夕とつなげたサファイア説とかがやっぱり、はい、これは地球からね見て、宇宙って本当は夜は真っ暗でいっぱい星が見えるはずなんですよね、なんかそういう体験をしましょうというキャンペーンで、はい、聞いていただいてもいいですか、この曲。そうですよね、ぜひ聞きたいです、はい、ではでは、青い玉の説と書きまして、サファイア説。
ここでまたちょっとだけ告知させていただいてもよろしいでしょうか。はい、新井明の初の野外ライブが決定いたしました。新井明のライブ2016リトルピアノプラスオンザウォーター、今年の11月20日日曜日、3時半開場、4時半開演になります。会場は上野恩賜公園野外ステージ水上音楽堂という、とても気持ちのいい場所でございます。風も吹いてちょっと寒いかもしれませんけれども、よかったらぜひいらしてください。詳しくは共同東京のホームページをご覧ください。そしてですね、リトルピアノプラスアルバムの発売記念イベントを東京と大阪で開催いたします。大阪の方は9月14日水曜日夜7時半からタワーレコード梅田ヌー茶屋町店でミニライブとジャケットにサインをするサイン会をいたします。詳細はタワーレコードホームページをご覧ください。そして東京の方はですね、9月19日月曜日祝日18時30分から都内某所にて喫茶秋のワール公開録音イベント喫茶秋のワールへようこそを開催いたします。こちらは西原さんまた一緒に喋らせていただきます。はい、お願いしたいと思っております。はい、アルバムリトルピアノプラスを対象店舗にてお買い上げの方に先着で専用応募はがきを差し上げますので、ぜひご応募ください。こちらの詳しい応募方法についてはフライングドッグ公式ホームページの方をご確認ください。そして全国のアニメイト、ゲーマーズ、タワーレコードとオンラインショップにてアルバムを購入していただいた方に特典をプレゼントしています。ジャケットイラストのステッカーやこの喫茶秋のワールのコースターをプレゼントさせていただいておりますので、詳しくはフライングドッグ公式ホームページをご覧ください。喫茶秋のワールのコースター、これちょっと本当に自慢です。怖いですよね。こんなのできたんだわーい、という感じです。ぜひね、まあ、保存しておきたい気持ちも大きいですけど、やっぱ使いたいですね。使ってみたいですね、アイスコーヒーを置いてみたいです。石原さん、はい、この9月19日の公開収録の方なんですけど、はいはい、それが喫茶秋のワールの最終回になります。あら、いや、寂しいですね。 なんと言ったらよろしいか、なんか本当長い間ありがとうございます。本当にたくさんお付き合いくださいまして、そうすると今度の公開収録が7回目になるわけですよね。そう、本日が6回目ですから。本当だ。いやー、本当7回もありがとうございます。逆にこちらこそ、公開収録ではどんなことをお話しするとか、そういうの、まあまあ、まあでもせっかくね、皆さんがいらっしゃるんで。そうなんです、西原さん以外のお客様が初めてお迎えするそうですよね場になります。しかも急に大勢、はい、大丈夫ですか、回せますか、お店。大丈夫ですよ、コーヒーをね差し上げたいと思う。飲み物必ずお出しできる場所で、やりますのでついに西原さんもそうですよね。いや、でもそうやっていらっしゃるということはやっぱり皆さん、そうですね、お客様とも少しお話できるといいですね。そうですよね、なんかちょっとそういう企画は考えたいなというふうには、はい、はい、思っております。ぜひぜひ、もう楽しみにしています。こちらこそでございます、はい、西原さんの今までの6回にわたる秋のワールいかがでしたか。こんなに長く一つの作品について、うん、制作者ご本人から話を聞き続けたっていうのは僕にとってもそうそうある経験がなかったので。まだ春、はい、もうそれぐらいの期間、秋にかけてお話をこう定期的に聞かせていただいていて、なんかこんなに深く作品を知ることができて、でよりこう深く愛せそうだなというふうに感じております。ありがとうございます。はい、おかげさまでたくさんお話も、私の方も、普段ね
取材とかではなかなか話せないところまで話せたかなと思っています、うん、本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。そして今日もいつもの閉店の時間がやってま、そうですよね、やってまいりました、はい、毎回毎回追い出してすみませんでした。今日も本当にどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました、はい、今日もお客様に西原さんをお迎えしてお送りしました。喫茶秋のワール閉店のお時間です。皆さんぜひぜひリトルピアノプラス聞いてくださいね。お相手は新井明乃でした。